なったんで。晴れてよかったですね。多分こういうところに来る時のネイトだから。これレーザービーム使わせますか、今日は。岩手山からそうだった。いつか行ってみたいなと思ってたけど、なかなか今日も行けなくて。いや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 、ロシアと一緒でね、他の出してあるものは大事なものじゃないから。
久しぶりの発動機お出ましじゃないですか。持ってくることはなかなかないですね。ねえ。順位が上がっていくぞ。あの子たちことさんで。